染が懸念されています。ミスターサンデーは変異ウイルスがまさに拡大しているイギリス・ロンドンを緊急取材です。先ほど記者団の取材に答えた東京都の小池知事。今日都内で確認された新規感染者数は986人。12日ぶりに1000人を下回った。都民の皆様方のご協力に、そしてまた事業者の皆さんのご協力、それ以外にはありません。ただここは正念場であります。今日も人の流れの分析をいろいろ確認をしていたんですけれども、まだ人の流れ、特にテレワークの関係、下がりきってはいないという状況であります。